ある日、イッチはバイク仲間と山に夜のツーリングに行った。風を切って暗い山道を走り、この日は楽しい思い出になるはずだった。しかし、立て続けにトラブルに巻き込まれることになる。どんなトラブルなのかはこれから動画を見てもらいたい。需要ある?てか、時間も経ったから、当時を思い出しながら書いてく。聞こう。ありがとう。あらかじめ言っておくが、オカルト的要素はほぼ皆無だ。あと、書き溜めしていないから投稿は遅くなる。数年前の話。俺はバイク乗りで、当時大学院の1年か2年だったと思う。俺は、写真も趣味で、バイクに乗っては近隣ではあるが綺麗な景色を眺めたり、写真に撮ったり、星を眺めたりするのが好きだった。てか、今でも好きなわけだが。数年前、俺はバイク仲間、かっこええとすると、経験防止の峠の側道上になっているところに、人が全然いなくて、天気によっては星と月、夜景、富士山が見えるという素晴らしいロケーションがあって、そこに行こうという話になった。ふむふむ。その場所に行くのは初めてではなく、何度も行ったことがある場所。うまく説明できないのだが、県道が峠になっていて、そこから市道に分かれ、山の中ではあっても少し開けた場所になっているんだ。ここが登山道の入り口?になっているらしくて、ここまでなら人は普通に上がってくるし、天体ショーなんかがある時はここに車が十数台程度なら集まるような場所だ。ただ、谷上になっていて、左右にさらに山があり、空全体が開けているわけではない。今来たさんよ。まだ、何も、わからん。それで、俺たちの目的地は、その開けた場所、かっこ便宜上駐車場としよう、ではなく、その駐車場の左右の山のうち、片方は登山道、もう片方が目的地だ。そちらに、階段状になっていて、さらに山に登ることができる。ここからはもちろん徒歩だ。そんで、5分ぐらいちょっとした傾斜の場所、かっこ階段も整備されている、を登ると、その先に木製のベンチとかがあって休めるようになっていて、そこをもう少し山の稜線に沿って進むと、そこが目的の場所。空が全体的に開けており、地面が板状に整備されていて、しかも山の斜面側は全部木が伐採されている関係で、眼前に夜景と富士山が広がるんだ。めちゃめちゃ贅沢な景色だと思う。後から聞くと、パラグライダーの離陸点になっているらしく、斜面に向けて真っ逆さまに走り降りるように板張りの台が形成されているが、頂上付近も広くて水平なので、危険な場所ではない。しかも、そこによる人がいることを見たことがない。そこに、問題の日以外にも何度も来て、星の写真を撮ったり、カセットコンロを持ち込んで紅茶やコーヒーを飲んだりするのが好きだったわけだ。あ、当然山の中だから、駐車場も目的地も一切街灯はなく、自分たちで明かりを持っていかないと真っ暗な場所だ。この日もイッチは風を切り美しい夜景を見る充実した時間を過ごすはずであった。男同士で。問題の日もええと待ち合わせして、バイクで現地に向かったんだ。駐車場に着くと、エスティマと商用のバンっぽいのが止まってて、エスティマについてはエンジンがかかっている状態だった。そのエスティマは、目的地に登っていく小道のすぐ脇に止まってた。まあ、場所が場所だけに、イチャイチャしたいカップルがいてもおかしくないので、俺たちはお邪魔にならないようそそくさとその脇を抜けて、星が見える場所まで登っていったわけだ。時間は深夜2時頃だったと思う。季節は夏で、駐車場の段階で天の川が見えるぐらい、晴れ渡った星を眺めるには絶好の日だった。そんで、頂上について、A は写真ではなく双眼鏡を持ってきていたので街や星を見ている傍ら、俺は三脚を用いて星や夜景をカメラに収めまくっていた。何度見ても感動するような綺麗な場所でさ、小一時間はしゃぎまくってたんだ。深夜3時を回っていたと思う。そろそろ帰るか?って話になって、ぼちぼち駐車場に下っていったんだ。重複になるが、明かりは一切ないので、自分たちが持ってる LED ライトが唯一の光源。足元を照らしながら、夜露で濡れた草で滑らないよう慎重に下っていく。間もなく駐車場に着く、となった時のことだ。まだエスティマがいる。今度はエンジンが止まっていた。エスティマは、山から降りてきた俺たちに背面を向ける形で止まっていた。1時間以上ここで、まあ随分と盛んなんだろうなんて下世話なことを思っていた。A が先行して降りていたわけなんだが、A もエスティマに興味を持ったのか、盛んにライトを照らしていたが、そのまま抜けてバイクの方に行こうとしていた。俺も不審に思いつつも、エスティマを照らしながら背後に近づいた時、見てしまった。エスティマの後部から後部座席の窓に向けてホースが伸びているんだ。真っ暗な山の中、自分のライトが照らし出した光景はあまりにも不気味で、血の気が引くとはこのことか、
と生まれて初めて思った。ただ、思考停止になるわけではなく、むしろ恐怖に興奮しながらも、俺の脳はフル回転で事態の把握と対処を考えていたようだった。そして、一瞬で異常に気づいて俺は A に叫んだ。まずい、これ、だ。なるほど、状況把握したわ。うわぁ。実は、A もライトで照らしている時にすでに気づいていたようだった。その上で、そそくさと逃げようとバイクに向かっていたらしい。俺が気づかないことを祈りながら、気づいたら、絶対に放置するような性格ではないことを知っていたからだ。しかし、やはり俺も気づいてしまった。そして、俺の叫ぶ声を聞いて振り返った A の顔も、心なしか真っ青に見えた。てか、実際真っ青だったとは思う。そして、A は言った。さっさと逃げないか？決してそんな状況になって、逃げたくなるのは責められない。というより、もしかしたら俺らと同じ体験をした場合、逃げる人の方が多数派じゃないか？しかし、俺はそれを是とはしなかった。何言ってるんだ、消防を呼ばないと。中の人助からないかもしれないぞ。別に赤の他人なのに、首突っ込む必要もなくね。てか、絶対面倒なことになるから逃げようよ。今なら遅くないって。何も見なかった。それだけじゃないか。さすがにそれはできない。もし、面倒なことに巻き込まれたくないなら、最悪 A だけでも帰ってもらってもいいぞ。こういう場合って後味考えると通報した方がいいよな。冷静にはなれないだろうけど。本当にそれ。そのまま帰ったら、結果を知らないまま悶々とそのことを考え続けていたんだろうと思う。いつものツーリングでこのような光景に遭遇するとは、一致も A も思わなかっただろう。そして遭遇しても一致のような冷静で勇気ある行動を取れる人はなかなかいない。この後、一体どうなってしまうのだろうか。そして、俺はおもむろに携帯を出した。見ると、駐車場でも電波は3本立ってる。さすが D 車、山の中でも使えるとはいざという時役に立つ。ちなみに A の携帯は S 車で、お約束通り圏外だった。そして、A の静止もやむなく、俺はダイヤルした。119。119番です。火事ですか？怪我人ですか？今、ホースを排気筒から車内に引き込んで、お測っている車がいるんですが。ハイマスで、お測っているということですね。消防はあくまで冷静だ。俺の動揺をよそに。まあ、当たり前なんだが。場所はどこですか？ここで積んだ。場所は分かってたけど、周りは山だし、何らかの施設を目当てに来てるわけではないから、うまく説明できない。県道005を何キロかなんかして、途中を曲がって上がってきた先なんですが。場所？ちょっと待ってください。何か目印になるものがあるか。そう言いながら、今となっては拙いライトを一生懸命振って、周りに何か目印になりそうなものがないか探した。さすがに A もここまで来て一人逃げようという気は失せたらしく、俺のやりとりを聞きながらいろいろ協力してくれていた。周りを見渡すと、登山者向けなのか、そのあたり一帯の山の配置や標高、ルートなどが書かれた木の看板があるが、肝心の場所を直接示すような表記はない。現在地と書かれた場所を、周りの山との関係から一生懸命説明する俺。でも、うまく消防に伝わらない。場所を伝えるだけで10分近くかかっていた。そして、あらぬことか消防 A が言った。まだはっきりした場所が確定していない状態ではありますが、今、〇〇消防組合につながっています。しかし、お話を聞く限り、〇〇市消防の管轄場所のようなので、恐れ入りますがそのまま電話を切らずにお待ちください。〇〇消防につなぎます。その間も、明らかに異常を示す車が目の前にある状態。電話を持ちながら、膝がガクガク震えてたよ。それで、電話をつなげる音を聞くことさらに数分。〇〇消防です。排気管からホースを引いて、お測っている車がある、ということですね。先の担当の方からも聞いてはいるのですが、まだはっきりしていません。再度場所を教え願えますか？俺は本当に焦っていた。真っ暗な中でだよ。周りに A を覗けば誰もいない。っていうかいるのは生きているのか死んでいるのか、死んでいるとして何日経っているのか、全くわからない状態の車が1台。怖いから車に背を向けながら一生懸命また消防 A にした話を繰り返す。が、拉致が開かないのは一緒。走行しているうちに、フル回転の俺の頭は余計なことまで考え出す。例えば、背後振り返ったら車の中から覗かれてたらどうしよう、とか、今後ろの車の扉が突然開いたらどうしよう、とか。とにかく、大の大人の癖してビビりまくっているんだ。もしかして、先に警察の方に通報すれば、GPS とかで場所わかるんですか？警察の方に連絡されても変わらないと思います。
とにかく県道〇〇号、〇〇峠を抜けてさらに何キロか進み、指導場の道を登ったところなんです。やりとりすることさらに20分近く、痺れを切らした映画。ちょっと俺がバイクで戻って、何か目印になるものがないか確認してくる。と言ってくれた。頼りになるじゃないか、ナイス。頼む。と、を心強く送り出す俺。今、一緒にいる奴が、バイクで戻って目印見てきてくれます。俺はそれがその場に俺一人ポツンと残されることになることを失念していた。わかりました。それではその間にもう少し詳しいお話を聞きます。車は今エンジンは切れていますね。はい。でも、自分たちが来た2時間ほど前にはエンジンがかかっていました。そうですか。車の車種、ナンバーはわかりますか？恐る恐る近づき、車種はエステマ、色は淡いピンク、ナンバーは。ありがとうございます。中に何人乗っていますか？それ、俺が見なきゃダメ？近づくのですら嫌なのに。絶対嫌だよ、俺。どうすんのさ、ライトで照らされた死に顔でも見たら。まして、何日放置されてるかもわからないし。エンジン切れるぐらいだろ？しかも何人って？そうか、集団。かもしれないのか。なおさら怖くなったわ。ああそうか。今その場で始まったわけじゃなくて、すでに時間経ってる可能性もあるんだな、俺も同じ状況になったことあるが、消防の電話での指示は、後ろから静かに近づいてホース外してください。だったな。それを聞いた途端、躊躇なく運転席の窓をランダしまくったが。それ、見なきゃダメですか？難しいですか？難しいっていうか、怖すぎるでしょ。難しい状況であれば、無理にとは言いませんよ。走行しているうちに、映画戻ってきた。時間にして10分弱だったかな？出かけて行ってから。当初から考えられないくらい A は腹をくくっている。イッチ、お前も男気を見せる番だ。と、私が言えるのはその場にいない話だけを聞いている人間だからだろう。県道から曲がるところの交差点に、山荘がある。バツバツ山荘っていう山荘だ。今、仲間が戻ってきまして、県道からバツバツ山荘を曲がって登ったところだそうです。A は山荘の写真も携帯で撮ってきており、そこに電話番号とかも書かれていたから、全部伝えた。県道を北上し、バツバツ山荘を曲がるということですね。曲がった先はどうなっていますか？一本道で、その先の少し開けたところです。このやりとりまで、通報からすでに40分近く経過している。だんだん恐怖と減ってゆく携帯の電池にイライラしてきた俺は、もう消防隊は出場しているんですか？さすがにそろそろサイレンとか遠くに聞こえてもおかしくないと思うんですが。いや、まだです。場所が確定しないことには。県道を北上するところまでは確実なんですから、早く出場させてください。自分たちも県道上で案内できるよう待機します。わかりました。それでは消防隊を向けます。これで、一通りの通報が終わった。そして、俺と A はバイクに飛び乗り、駐車場を逃げるように後にした。戻ってみると確かに山荘があった。普段そんなところ見てないから気づかない。県道の街灯の下でひたすら消防隊の到着を待つ。この間も怖い怖い。風で森の木々が揺れる音、虫の音。これに混じって人の声が聞こえたらどうしようとか、駐車場から車が降りてきたらどうしようとか、いろいろ考えた。しかも、市街地から離れた山の中だから、全然消防来ない。何台か車が通ったけど、駐車場に向かっていく車は皆無。バイク2台並べて止めた俺たちを見て、なんかマシントラブルかな？ぐらいしか思ってないんだろうな？なんて思ったりしてた。トラブルもトラブルだよ、なかなかないよ。練炭ならさ。わざわざ車の中なんか覗かないから、何か起きてても気づかないで済んでたのに。なんでまた排ガス？いろいろ募る思い。そこで A が、重苦しい雰囲気を打開しようとしたのか。いやー、しかしまあ、普段あれだけ冷静そうにしてる俺が、ここまであからさまにうろたえてるのも珍しいもんだな。なんて、相変わらず蒼白の顔をにやつかせながら言うわけ。な、当たり前だろ。こんなの。お前は怖くないのかよ？ムキになって反論する俺。いや、怖いに決まってんだろ。だからさっさと逃げたかったのに。でも、やっぱりお前よく通報しようなんて考えるな。すげえわ。なんてやりとりしてたら、だいぶ心理的に復活してきた。怖さを紛らわしたり、状況の整理をしたり、A といろいろな話をしていたんだと思う。あまりよくは覚えてはいないが。そして、県道で待機すること小1時間。遠くから、かすかに消防車のサイレンが聞こえてきた。
普段街中で聞く分には完全に他人事だから、うるさいなぁ。とか、なんかあったのか程度にしか思わないと思う。でも、自分が呼ぶ立場になって、そのサイレン音が聞こえてきた時のあの心強さと言ったらないよ、本当に。おい、来たみたいだぞと言って、またバイクに飛び乗る。あまりの慌てように。おい、落ち着け、ここで事故ってもシャレにならん。確かにまだだいぶ遠いのに、本当にテンションおかしかったんだな。実際、山が曲がりくねっているせいか、聞こえていた音が遠くなったり、聞こえなくなったり、またかすかに聞こえたりを繰り返して、初めて音が聞こえてから実際に赤色灯の明かりが見えたのはさらに10分ぐらい経ったと思う。やっと、曲がっている道の向こうから赤色灯がちらちら見えるようになって、いよいよ消防車が見えた。消防車1台、しかもおそらく指揮車っていうバンタイプのやつだけ。多分、先行隊で場所や状況を把握して後続の隊に伝えるんだろう。それが自分たちのバイクに向かってくる。それを見て、即座にバイクに飛び乗り、走ろうとした時、消防車から。運転手さーん、運転手さーん。ご案内いただける方ですね。大きくついてこいと手で合図して、俺たちは走り出した。山荘を曲がり、曲がりくねった山道を登る。消防車は恐る恐るついてくる。引き離さないように、俺らも慎重に登ってゆく。そして、駐車場に到着。ハイビームにして問題の車両をこうこうと照らし、指差しながらあの車ですと叫ぶ。きっと、フルフェイスしているし消防車も窓は開いていないから、叫びは誰にも届いていなかったとしても、関係なかった。消防車は、颯爽と俺たち2台のバイクを抜き去り、エスティマに横付けする。そして、中から数人の隊員が駆け下り、エスティマを取り囲む。さすが彼らはプロ、あれだけ見たくなかった車内も、何のためらいもなく覗いているあたりすごいと思った。そして、その中の一人が扉に手をかけた。開いた。鍵はかかっていなかったらしい。しかし、パリパリ音がしている。よく見たら開いた扉の上部にガムテープ。目張りもしっかりしていたらしい。ここから、また少しおかしなことになっていくわけだ。少ししてたら、様子がおかしい。どうした、生きているのか。死んでいるのか。何人いる固唾を飲んで見守る俺たち。中から人が現れた。まだ予断は許されないが、一安心。ここまで見てそう考える人もいるかもしれない。しかし、ここで想定外の新しい問題が発生する。でかい。めちゃめちゃ大柄の大男だ。中の人が生きて出てきた。よかった、生きてたーと、力が抜けて座り込みそうになりながら、ええと喜び合う俺たち。でも、様子がおかしい。何か消防隊員が慌てふためいてる。何人も中にいたのか？また悪い想像が持ち上がるが、活動している消防隊員から聞こえた言葉は意外だった。おい、誰か、英語喋れるか？は？英語？はよ。なんという展開。大男のはずだ、少し近づいてみると、190近い大柄の白人のおっさんだった。おい、本部に通訳になるやついるか確認。警察にもその旨連絡。なんて、慌ただしくやり取りしている。見るに見かねて、日常会話に毛が生えた程度ではあるが、全く英語喋れないわけではない俺は名乗り出た。すみません、英語であれば多少はできますが。え、本当ですか？ちょっと来てください。白人のところまで連れてかれて。どのぐらいガス吸ったか聞いてもらえます？二度目の罪。いきなりそんなこと聞くのなんて想像していなかったから、言葉に詰まる。なんて言えばいいの？ガスどれだけ吸ったかなんて。なんとかつまりつまりしながら英語にする。うまく伝わらない。消防隊員もそれが分かって、質問を変える。今体調悪いかどうか確認してください。英語。No。家族がいるかどうかを。英語。Yes。住所氏名などを。免許証はあるか？かっこ英語。Yes。と言って取り出す。住所を見ると東京都の某所の住所だった。住所が一致しているか、ここに家族がいるかも合わせて確認し、その旨を消防隊員に伝言。間もなく救急車も来るので、しばらく待つように伝えてください。待っている間、どれだけ俺たちが心配したと思ったんだ？と言ったら、素直にすまない、と謝られた。なぜこんな異国の地で一人寂しく、家族も置いていこうとしたのかも聞かずにはいられなかった。でも、さすが白人、個人的なことは It's personal でくしゃり。答えない。ちなみに白人は英国人だった。まあ、そんなこんなで俺たちは帰ることに。消防隊員にでは、そろそろ帰ってもいいですか？と聞いて、許可をもらい、バイクにまたがり駐車場を後にしようとする自分たちに、消防隊員はおざなりの挙手の礼ではなく、腰を曲げての正式な礼で送ってくれた。
ちなみに、この間ずっと指揮者だけだったのだが、バイクで県道に戻ったら、そこが赤色灯の海。ポンプ車複数台、レスキュー車、救急車、警察車両複数。そりゃそうだ、ヘタレな俺が肝心な車の詳細な情報を伝えていないのだから、中には複数の人がいて、いずれも要救護の状態で、なおかつ車は鍵がかかっていてこじ開ける必要がある、そんな最悪の状況を想定していたんだろう。麓の市街地に着いた時は朝5時頃で、うっすら紅色に染まる富士山が綺麗だったよ。その後、あまりの非現実的な出来事で思った以上に体力を消耗した俺たちは、ファミレスで食事を取った後、家路に着いた。そんな俺たちのバイクは、人の命を救えた？というかバッドエンドではなかったことからの解放感で普段より車体が軽かったのは言うまでもない。以上がことの顛末だ。見てくれたみんな、ありがとう。なんか質問とかあれば答えるよ。一生に一度あるかないかの貴重な体験をした一致に、スレミンたちは様々な質問をしていく。どこの国の人？米国？イギリス。バッドエンド期待していたみんな、違ってすまん。でも、本当にバッドエンドだったら、こんなところに笑いながら書き込める自分は多分いないと思う。イッチはいいやつ。しかも英語を話せるというイケメン。サンクス。でもイケメンではない。その後その人はどうなったの？警察や消防から何か連絡はなかった？新聞とかには載らなかった？一切連絡なし。その事件が起こってからその駐車場へは行った？行ってる。むしろ、そんなことで素晴らしい場所を敬遠したくなかったから、いい思い出で塗り替えてやる。リベンジだ。って何度か言って、変な体験はそれ以降ないよ。そうそうこんなことがあってたまるか、とも思うがね。体調は悪くないのにわろた。まあ、一致は徳を積んだと思えばOK。とりあえずオツ、車から出てきたおっさんはどんな格好してた？普通にスーツ。エスティマも比較的新しめで、金銭的に困ってる感じではなかったな。確かに恐ろしい話だな。でも一致の判断に感服するよ。あと、そういうところでコーヒーっていいな。俺もやってみたいわ。ありがとう。県道近くに湧き水が湧いているから、その水をペットボトルに汲んで、頂上で景色を見ながら飲む紅茶、コーヒー。格別だよ。何はともあれ大変だったな。大げさかもしれんがお前さんは人の命だけじゃなく、おっさんの家族も救ったんだ。それはすごいことだし誇れることだよ。俺も星とかカメラとかバイクとか好きだから他人事に思えんかったわ。お疲れ。ありがとう。そう考えたことはなかった。お前さんとはいい酒が飲めそうだ。すれ立て初めてだったんだが、付き合ってくれてありがとう。これ消防呼ばずにイッチが直接救助してたらまた違う展開だったかもね。自殺邪魔されたおっさんが逆ギレで、救助者から一転被害者の可能性もあったかも。怖いこと言うな。でも、実際それも現場で想像してた。現に自殺を図るような精神状態不明のやつが、俺たちに何らかの加害をしてきたらなんて、いきなり扉開けて襲いかかられたりしたら、とかね。ホラーやサスペンスの見過ぎかもしれんが、暗い中ちょっと考えるのはそういうことばかりだったよ。山好きだから道など表現してて読んでて楽しかった。サンキュー。そろそろ質問もなさそうなので落ちます。付き合ってくれたみんな、ありがとう。面白かった。おつ。こうしてこのスレは幕を閉じた。動画内で一致も述べているが、同じ状況になってもなかなかここまで動けないだろう。むしろ当初の A のように関わらないようにしようとする人間の方が多いかもしれない。感動もするが考えさせられるスレであった。最後までご視聴ありがとうございました。もし今回のような状況になった時、あなたなら同じような行動ができますか？コメントで教えていただけたら嬉しいです。この動画が気に入っていただけましたら、高評価とチャンネル登録をお願いいたします。